要はお客様の満足をいただけるかどうかですよ。私なりに頑張ったから許してくださいって言われていかないよね。じゃあ、追加の配信の始めてください。はい、お願いします。なんかも人のね。相変わらずですね。うん。